ご案内いたします。令和2年5月の14日、時刻は14時34分でございます。ただいま兵庫県の三木地区を走っております。三木東地区です。これより三木東インターを経由いたしまして広島へ向かってまいります。広島までの到着予想時刻ですが、およそ3時間30分、失礼いたしました。ちょうど4時間の予定でございます。電車は前から1号車、2号車の順で、一番後ろ、7号車でございます。一番前、1号車、2号車、3号車、普通車の指定席、中ほど4号車、グリーン車の指定席、自由席車は後ろ3両、5号車、6号車、7号車が自由席車でございます。指定席をお持ちの方、号車番号札、ドアの上の方に、座席番号札は窓枠の上の方にそれぞれ記してございます。どうぞお間違いのないようにお願いをいたします。それから後ほど車掌が車内の方に参ります。指定券確認させていただきますのでご了承願います。皆様にお願いをいたします。車内において盗難事故が発生いたしております。盗難にかからぬように貴重品懐中物はお席を離れる際は必ず身につけてご旅行くださいませ。また帽子掛けにかけられましたハンドバッグ、上着にからの抜き取りがありますので十分お気をつけください。各車両の、デッキのあたりにくず物入れを備え付けてございます。お釣りの時で結構でございます。くず物入れをご利用いただきまして、きれいな車内で楽しい旅行ができますようご協力をお願いいたします。洗面所、お手洗いは各車両のにございます。お待たせいたしました。特別急行の広島駅でございます。ご乗車ありがとうございます。